今年もよろしくお願いします。ありがとうございます。頼りになるリスナーさん、またやらせてねと。アナイス、ありがとう。無理しない、今さら。いいんですか。ありがとうございます。終わりです。1個と 1.1 個 1.1 個じゃあ 1.1 個でいいな。 1.2 ぐらいいったか。記録、ありがとうございます。 1.1 個食べました。絶対大事、ありがとうございます。もうできないもの、粘っててもね、ダメなんで。1個食べたら見たでしょ。今年もファンタスティックあります。もうすごい。総合ランキング何位、もしかしたら1位、総合ランキング。また100万もらっちゃうの。もう勘弁してよ。ありがとうございます。もうナイスは譲るか、無理そうだし。うん、モンジュール使ってヨープが取ったらいいよ。じゃあナイス諦めよ、増えないから。まあ増えないのか忙しいのかね。ナイスも、コツコツやろうか。じゃあコツコツな、コツコツやってみよう。じゃあパルパルの、あのすごい爆投げさんと戦わなきゃいけないんで、うん、だからもう今年一番のイベントって言ってもいいんじゃない。連続だけど今年もよろしくお願い。あー、ファンタスティックありがとうございます。すいません、花火のファンタすごいわ。養分が調子が出る。モンジュリいたら勝てないし、しかも言うても金梅さんも強いからね、無理なんちゃう。多分ちょっと沸かさないと。セージアカウント消してる？嘘つけ。そんなことないだろう。いるわ。嘘ばっかり。あね、ありがとう。復縁する前ならまだし、復縁したっても公表してるんだから、消す必要ないでしょ。政治にはナイス勝てるんだよね、うん、あとはちょっと強いから無理かも。よろしくお願いしますって、ありがとう、ありがとうね。黒猫ちゃんもいらっしゃい。12時半か。 こんなもんにしとく。もうちょっとやる配信。寂しいか、苦しくて。でも1個食べるだけでもすごいからね、そこはちょっと評価してほしいよ。2個はちょっと無理だったけど、1個はよく頑張ったねって言ってほしい。1個でもすごいんだから、1個でもすごいんだよ。
あのラーメンと違ってこの天ぷらが重いわ。天ぷらが6人前、7人前ぐらいあるかもしれない。さすがの俺も2個無理だったな。食えないわ、ザコっちゃった。なんなの81号、なんつってんの。またなんか文句言ってる。ブロックするわ、じゃあ注意しても。まあまあまあ、いいじゃん、うん、あのリスナーの悪口ばっかり言ってるから、ね、今年一の、何でも今年初めてじゃん。今年初めてのブロックをね、あげれちゃうのかなと。あ、徳明さんありがとう。疲れちゃった。疲れた。食い疲れた。ずっと配信してても仕方ないんで、あの勝負の年なんでね、この今回の3年の経験を生かして、今年1年ずっと現状維持なんだけど、まあ現状維持に終わるようであれば、もう本当に金梅さんにもナイス負けてる。金梅さん今月もやる気だ。ふわっち人口が少ないでしょ。ほら、これもう、あ、300ナイスありがとうございます。ありがとうございます。みんなに応援されてもやっぱ養分さん強いね。あと200人ぐらい、閲覧も大してないでしょ。閲覧もね。でお前にだけ絶対押さないっていうリスナーが見てるわけだよ。ああ、開けました。ありがとうございます。イベントは、ありがとうね。お世話になりました。今年もどうかお願いします。皆さんも、一つお願いします。今年もね、成長しますので、女と絡んでも振り回されない、そういう情けない男にはならないです。そうなれるように。そういうストレスは与えないように。あの先月も、いや去年もね、振り返ると一人で活動してるのってあの3ヶ月か4ヶ月ぐらいしかないね。あと、あの女といたからずっと、でも今年は1年通してね、あの一人でいるんで、あのしょうもない同棲とかしないんで。本当だよ。だからたまに女と遊ぶ時にぐちぐち言わないでって言ってるの。一緒に暮らすとか付き合うとかそういうことはしないんだから、ただユリニャが好き好きがすごいし、でミーコもすごいから、その誘惑に勝たなきゃいけないんだよ。やっぱ可愛い、さっきのイーちゃんもね、可愛い子が誘惑してくるから、その誘惑に負けそう。
男ならわかるでしょ。女の子が寄ってきて誘惑に勝てるわけないじゃん。いや、チョロワンとか男ってみんなそうじゃないの？違うの？いや、俺そんな理想が高くないから。うわー、ハムチキチバスケこれすごいわ。あー、ありやすい。ロケットスタート。ぶっちぎりの1位か。これ多分みんな出るから、アムチンともチンのうちのリスナーがくれたため。あ、花火あります。明けましておめでとうございます。これ見せたるか。な、みんな俺の金に寄ってくるんだから呼んでくれれば。じゃあ今日来て、起きたら今から来て、始発で、下品だから。あ、10個あります。来れるの？愛してるんだからね。言ったよね。これやるわ。これ。いや、行きたいじゃない。来るのか来ないか聞いてるんだよ。来るのか来ねえのか。